い、誰からなんですかね。はい、はい、お、お、症状かな。皆様ごきげんよう、高松奈々でございます。びっくりしたんですけども、皆さんこんな経験あります？急に宅急便でこちら症状が届きました。急にですよ。はい、症状って書いてありますね。急にこの卒業式でもらう筒が、はい、症状が届いたんですけども、一体誰からなんでしょうか。はい、不思議ですね。さあ開けてみたいと思います。症状って送るときプチプチで送るんですね。お、出てきました、出てきました。はい、おっと、これですね。一体誰からなんですかね。はい、はい、お、お、症状かな、それか慶応卒業したの。もう、はい、見てください、症状と書いてあります。すごい。はい、読ませていただきます。症状、第11回マニフェスト大賞優秀シチズンシップ推進賞、株式会社松下村塾殿、あなたの取り組みは第11回マニフェスト大賞審査委員会において地方政治のベストプラクティスに資する評価を得られました。ここにその栄誉をたたえ、これを称します。これからもさらなる政策提言の向上につながることを期待しております。平成28年11月11日マニフェスト大賞審査委員長委員長北川様よりいただきました。はい、こちらです。というわけでですね、なんとマニフェスト大賞優秀賞を受賞しました。こちらですね、会社で初めて賞状をいただきました。はい、うわ、本当にこれね、ありがたいですね。あ、今年のですね4月に会社を設立しました。それでですね、ありがたいことに半年間ね一生懸命活動してきましたが、表彰をしていただきました。ありがたいです。マニフェスト研究所っていうところですけども、いろんなこうマニフェストとかを考えたりとか、まあ、まさにこういう主権者教育をどこの自治体が頑張ってるかとか、まあ、いろいろ調査したりとかしているんですけども、その中で選ばれたのは本当にね光栄です。ありがとうございます。皆様ですね、クラウドファンディングでご支援いただいてこの活動は成り立っております。本当にご支援してくださった皆様ありがとうございます。私がですね会社をやろうと思った目的はですね、そうですね、主権者教育をもっとこう組織だって進めたい、若者と政治をつなぐ時にお笑いの力が必要だっていう時に、私一人だけじゃなくて芸人さん他のみんなの力を借りたい、だからそこには何か組織が必要だと思って、株式会社を設立しました。あとですね、もう政治とか教育はボランティアでやるのが当たり前みたいなところがどこかであるんですけども、その空気をね変えたいと、稼いで稼いで稼ぎまくって、私お嬢様がますますお嬢様になって、そういうこう会社ができたらもっと競合がねいっぱい現れると思ったんですよ。競合がいっぱい現れて、何高松の会社そんなに儲けてるんだったら俺もやろうよって、絶対ね庶民はそう思うでしょ。はい、だからそういうねこうなんかお金を稼ぎたいって人たちがどんどん集まってきたらいいものが生まれると思うんですよ。もっと面白い教材が世の中にいっぱい溢れる、政治のね面白いコンテンツをたくさん、生み出す、そういうきっかけになればいいなと思いまして、一生懸命活動しております。理科のね科学実験も絶対そうだったんですよ。伝次郎先生みたいな人が出てきて、じゃあ俺も金儲けできそうって言ってどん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 いっぱいねこう出てきたんで、先人がいればどんどん出てくるはずなので、日本の主権者教育もそういう人が出ればどんどん全国に広まっていくと思ったので、私はこの活動を始めました。ありがたいですね、それ評価していただけるなんて。これからもですね一生懸命頑張ります。そしておかげさまで第2弾の、クラウドファンディングも目標金額を到達しました。なので
これからですね、政治について分かりやすい書籍、一番分かりやすいもの、小学校の高学年の子から読める本を、目指して今一生懸命制作中です。本ができましたら皆様ぜひそちらの方も、拡散の方していただけましたら嬉しい限りです。というわけで、この度は誠にありがとうございます。それではまたごきげんよう。高松奈々チャンネルではフリップ芸からニュース解説まで幅広く発信しております。ぜひチャンネル登録してくださいませ。おパーソナルおコンピューターの方はこちらからでございます。おスマートフォンの方はこちらからでございます。それではごきげんは、シューベルト。